顔を隠しながら歌うということをちょっと やらかしてしまったので、今回はもう第一目標として、まあ、顔を隠さずに、歌わせてもらおうと思いますので、よろしくお願いいたします。どうも。今から、松山千春さんの曲で大空と大地の中でというのをやるんですけど、ちょっと急遽やることになったんで、とりあえず、まあ、レンタルをして、練習したんですけど、まあ、ちょっとどうにかやろうと思いますので、よろしくお願いいたします。まだちょっと話さなくちゃいけないんですけれども、もうネタが尽きてしまいますね。どうしましょうかと、関係ないんですけどね、体重がですね、今ちょっと、多分前回見られた方は分かると思うんですけど、3キロぐらいちょっと減ってますんで、ちょっと皆様のお菓子を食べなければ多分2キロ1週間で2キロぐらいは、ね、痩せると思います。こっちが奥様になってご飯をちょっと少なくするぐらいで、多分2キロぐらいならどうか、あと維持するのがちょっと大変なんですけど、見た目大丈夫だと思うんですけど、横から見たらちょっとまだかなり乗っかっとるんで、あのジーパンにちょっとやばいです。え、じゃあよろしくお願いします。
けど、当初はあのエアカーの正塚さんと2名だけの予定だったんですけど、1週間ぐらい前にちょっと急遽、まあ、4名に増えまして、タコさんとが、参加されたんですけど、まあ、1名増えることにちょっと緊張感が増してくるんで、どうしようかと思ったんですけど、初め、ちょっとメンバー的にも、メンバー的にももうバッチリだと思うんで、次の曲が、K アクアさんのレイニーデーをちょっとやらさせてもらいます。Thank you.
4組目ジャムズの皆さんでした。ありがとうございました。イエーイ。さあ第53回生音クラブ、4時間に16組という詰め込みまくりの回なんですけれども、今のところ見事に本助でございまして、4組の皆さんありがとうございました。さあ続いて5組目は、この生音ではおなじみいろはの皆さんのご登場です。よろしくお願いします。